今回は奈良県の富雄ラーメン激戦区について調べてみた。それでは行ってみよう。奈良市と生駒市の境にあり、大阪などへも行きやすい町です。近鉄富雄駅へ到着。富雄駅周辺のラーメン屋は現在およそ10店舗。個人調べです。どのあたりに密集していて、なぜラーメン屋が多いのでしょうか。まずはラーメン屋の分布を見てみましょう。まずはここ、あのラーメン製作所。世界が麺で満ちるとき、ジャンク屋鉄、天の尺、天理スタミナラーメン。ラーメンも食べれるので入れました。餃子の王将、花山、三つ葉、麺屋一刀、麺屋一切り。分布はこのようになりました。近くの商店街の中や人通りの多い大通りにたくさん店がありました。バラバラに分布しているというよりは、何か所かに集まって分布していると思います。人通りが多いところに店を開くのは分かりますが、同業の店が同じところに集まっているとライバル店が増え、集客が困難になるのではと思った方もいますよね。これは集積効果と呼ばれます。同じ場所に同業の店舗が集まると、同じ目的を持った人たちが集まるようになるのです。つまり、ここに来れば目的のものが何かあると思うわけです。では、なぜそれが富雄だったのでしょうか。今昔マップを手がかりに、昔と今を比べて富雄地域の変化から考えてみました。昔は畑などが多く、人口もあまり多いようには感じることができません。この頃から建物が増え、家が増えたように感じます。もう住宅街が出来上がっていますね。住宅街が多く形成され、家族で住む人たちが増えていきました。近畿大学や手塚山大学をはじめとし、大学も高校もたくさん周りにあるので、学生がよく利用する駅だとも言えます。そのため、ファミリー層や学生にとって比較的安価で行きやすいラーメン